どうも、内容です。今回は iPhone 11 Pro Max の画面修理の交換動画をやります。で、交換した感想なんですけど、今までの iPhone シリーズだと一番簡単だと思いました。部品の方がすごく高価なんで、正直自分で修理するって言ったらあまりお勧めできないんですね。Apple で iPhone 11 Pro Max の修理価格見たんですけど、もう3万5000円以上するんですよ。Apple 以外で11以降の機種を修理すると結構不具合出てるって言われてるんです。今回も修理した後に正規のパネルじゃないですよっていうメッセージ出たりして、こういった点でもあまり修理はお勧めしていないんですけども、仕事で使っていてとかお客さんとの連絡がという今すぐにっていう方には修理対応してるっていう形です。なので、ちょっとした休日に直したいよっていう参考動画にあまりならないと思うんですけど、せっかく Amazon とかで高価な部品買って自分でやってみようとしたけど結局ダメだったとか壊しちゃったっていうケースあるじゃないですか。だったら修理屋さんの技術料って大体5000円くらいなので任せといた方がいいかなと思います。そんな感じで今回の iPhone 11 Pro Max の修理の感想でした。では動画の方どうぞ。